父と子と聖霊との皆によりて、アーメン。今年2025年5月17日は、幼きイエスの聖テレジャのlet世100周年をお祝いしました。教皇聖ピオ10世は、聖テレジャは現代の最も偉大な聖人であると言われました。一般に小さき道と呼ばれている聖人となるための聖テレジャの距離の要点を皆さんに思い出させたいと思います。ある日、聖テレジャは彼女の小さき道を修練所に説明するときに例えを用いました。階段の下に小さな子がいることを想像してみてください。その子はやっと立てるようになったばかりで、まだ歩くことができません。階段の上にはその子の父親がいます。その小さな子はお父さんと一緒にいたいと思います。ですから、その子は一段目を登ろうとして、小さな足を何度も持ち上げようとします。しかし、それは無駄な努力なのです。毎回、その子は転んでしまいます。階段の上では、父親が愛情深くその子を見守っています。まもなく、父親は子供の一向に成功しない努力を見て、心を動かされ、階段の下まで行って、その子を腕に抱き、階段の上まで運んでやります。父親が階段を登っているときは、その小さな子はお父さんの腕の中にいて、とても幸せなので、お父さんを抱きしめて、口づけして、優しく撫でてあげるのです。この小さな子は歩くことができませんが、これは私たち一人一人にも当てはまります。この階段の一段一段は、天国に行くために発達させなければならない生成を意味します。階段の上の父親は、天に増します良き天主です。この例えには、考慮すべき4つの根本的な要点があります。第一に、階段を登ることができない子供。第二に、忍耐をもって最初の一段を登ろうと努力する子供。第三に、階段を降りてきて小さな子を階段の上まで運んでやる父親。第四に、父親を喜ばせるために父親を抱きしめて撫でてあげる子供。各要点について順番に教えを見ていきましょう。第一の要点は、階段を登れない小さな子です。これは、私たちが自分自身で天国に行く能力がないことを表しています。天国にいるとは、天主の生命と幸福を共有することです。しかし、天主の生命は私たち人間の生命を無限に超越しています。したがって、私たちの自然な能力では、
天主がその力を私たちに与えてくださらない限り、心的生命を共有することができないのです。これに加えて、私たちは現在により霊的に非常に弱くなっているため、多くの罪を犯します。傲慢、強欲、情欲、嫉妬、憤怒、暴食、怠惰の罪です。罪によって私たちは天主を侮辱し、自分自身を天主から切り離してしまうのです。したがって、清くなり天国に至ることは、現在により不可能そのものになってしまいました。結論としては、私たちの成果の技は、何よりもまず私たちのうちに天主の技であるということです。私たちは自分の意志の力だけで天国に行くわけではありません。天主が我らの主イエスを通して私たちを罪から清め、私たちの霊魂に心的生命を追撃してくださるのです。天主が私たちを自己中心性から解放し、どのようにして他の何よりも天主を愛し、隣人を自分のように愛するのかを教えてくださるのです。天国に行くためには、私たちは謙遜でなければなりません。私たちが置かれている状況、つまり弱く非常に制限されていて、天主に完全に依存している状況をそのまま受け入れなければなりません。もし私たちが自分が望むほどに清くないからと言って、腹を立てたり、落ち込んだりするのであれば、私たちは傲慢なのです。自分自身の力だけで自分を清くできるかのように思い上がっているのです。第二の要点は、階段の最初の一段を登ろうとして何度も何度も試みる小さな子供です。この子は私たちがその小ささと弱さにもかかわらず、いかに天国に行くことを求め望まなければならないかということを表しています。天主は私たちを愛されています。天主は私たちに天国の永遠の幸福を与えようとして私たちを作られました。しかし、天主は私たちの意志に反して天国に連れて行こうとはなさいません。この小さな子が父親へと腕を伸ばすことで、お父さんと一緒にいたいという望みを表したように、私たちは祈りのうちに天主を呼ぶことで、天主と共にいたいという望みを表さなければならないのです。この小さな子が階段の最初の一段を登ろうと努力することで、お父さんと一緒にいたいという望みを表したように、私たちは失敗しても決して落胆することなく、天主の実戒を守るように努力して、天主と共にいたいという望みを表さなければなりません。
天国に行くことを望み、また欲するならば、私たちは自分自身に頼ってはいけません。先ほど申し上げたように、私たちは自分自身で天国に到達することはできません。私たちは天主の憐れみ深い愛に頼らなければならないのです。天主は私たちを愛しておられるので、私たちに良いことをなさりたいと思っておられます。しかし、天主の愛は憐れみ深いので、天主は小さく弱く哀れな人々に特に良いことを施そうとしておられるのです。人が小さく弱く哀れであればあるほど、天主の愛と祝福をさらに豊かに受けるようになるのです。なぜそうなるのでしょうか？その方が、天主がその無限の善と力をより明確に表すことがおできになるからです。聖テレジャはこのように書いています。イエス様、私は毎春倒れても構いません。倒れれば自分の弱さがわかりますから、それは私にとって大きな利益です。倒れれば、御民も私に何ができるかがお分かりになるので、ますます私を身腕に抱き上げ、巣に入りられなくなるでしょう。第三の要点は、階段を降りてきて小さな子を抱き上げる父親です。これは天主がどのように私たちの成果を促して天国へと導くのかを表しています。私たちが真実にまた熱心に天主を愛したいと望むのを天主がご覧になるとき、私たちが天主の実戒を守ろうとして努力するのを天主がご覧になるとき、天主は私たちを抱き上げ、巣に入られなくなるのです。これが天主が私たちの霊魂の成果されるやり方なのです。この成果の働きとは、本質的に私たちのわがままな心を打ち砕き、天主への愛と隣人への愛を育むことにあります。これを実現するための最も重要で不可欠な手段は苦しみです。聖テレジャはこう言っています。私たちを悲しみで満たすことは、主にとってもおつらいことです。けれども、これだけが私たち自身が神々となり、主がご自身を知るように主を知り立って祀るよう、私たちを準備する唯一の手段であることを主はご存知なのです。苦しみは私たちの自分自身の小ささと弱さを体験させ、私たちを謙虚にします。苦しみは私たちに自分の限界と虚しさを見せ、世の物質への愛から離れるようにします。苦しみは私たちのわがままを砕き、
店主の身胸に従順にします。苦しみは私たちを他の人への思いやりを持つようにさせます。端的に言うと、苦しみは店主への愛と隣人への愛への道を開くのです。私たちのことを愛しておられる店主は、私たちが店主があらかじめ計画された生成の度合いに達するには、人生にどんな喜び、どんな苦しみ、どんな出来事が必要かをよく知っておられます。ですから、成人になろうとするのであれば、自分自身の良き店主にお任せしなければならないのです。つまり、私たちは店主の身胸に身を委ねなければなりませんし、店主からのものをすべて受け入れなければなりませんし、店主の英知、力、全盛に信頼しなければなりません。最後の要点は、自分を持ち上げている父親に抱きついて撫でる小さな子です。これは、店主が私たちの霊魂のうちで成果の技を行われている間ずっと、私たちは店主に対してどのように愛と優しさをお見せしなければならないかということを表しています。私たちの優しさを店主にどのようにお見せすればよいのでしょうか。店主が私たちの人生に行われ、また起こるのを許されたすべてのことに対して幸福であることです。聖テレジャはその病による恐ろしい苦しみの中でこのように言いました。私は良き店主がなされたすべてのことに満足しております。私の望みは店主が望まれていることだけです。私たちは店主への愛ゆえにすべてのことを行うことによって、店主への優しさを示します。また、他の人に対しての愛徳の技を行うことによっても、店主への優しさを示すことができます。なぜなら、イエスが誠に私は言う。あなたたちが私の兄弟であるこれらの小さな人々の一人にしたことは、つまり私にしてくれたことである。と言われたからです。私たちが店主にこのように優しさを示すと、私たちはいわば店主を励ましていることになり、私たちの霊魂を成果する店主の見業を続けてくださるように促していることになるのです。親愛なる信者の皆さん、幼きイエスの聖テレジャの小さき道は、このように要約することができます。自分の小ささを知って謙遜になること。店主の憐れみ深い愛に揺るぎない信頼を置くこと。店主の身胸に穏やかに身を委ねること。すべてのことを店主の愛のために行い、良き店主を喜ばせるように努めることです。この
例外なくすべての人に開かれている小さき道を通して、我らの主イエスと聖母は、霊魂を成功の生成の段階へと導いてくださいます。したがって、私たちもこの最も安全で天主をお喜ばせする小さき道に習いましょう。結論として、幼きイエスの聖テレジャの死の直前の言葉を思い出してください。私が天国にいるときは、私の小さな手をあなた方の祈りと犠牲で満たしてください。そうすれば、それらを霊魂の上に恩寵の雨として注ぐ喜びを得ることができます。聖テレジャのlet世100周年というこの機会に、聖テレジャに喜びを捧げ、多くの祈りと犠牲を捧げましょう。父と子と聖霊との皆によりて、アーメン。